焚き火で炊くたらこスパゲティと山菜天ぷらキャンプご飯物後博多弁の歌声と自然の調和。福岡の山奥に広がるキャンプ場に一人の男がテントを張っていた。彼の名はユウト。博多弁を交えながらソロキャンプを満喫している彼のキャンプ場は美しい自然に囲まれていた。ほんじゃ、今日の晩飯は焚き火でたらこスパゲティと山菜天ぷらにしよかな。ユウトが手にした鍋と新鮮な食材を焚き火の前に並べる。森の中で焚き火の炎を見つめながらユウトが博多弁でつぶやく。この静寂な自然の中で料理するのが一番の贅沢やな。焚き火の炎が鍋を温め、たらこと野菜が煮込まれていく。たらこスパゲティって焚き火で炊くと絶品や。森の静けさに包まれながらユウトは心地よい時間を過ごす。この自然の中で料理するのは心が満たされるようや。たらこスパゲティが炊き上がり、焚き火の香ばしい匂いがキャンプ場に広がる。よっしゃ、完成や。さあ、いただくで。彼が鍋から湯気を立ち込めるたらこスパゲティと山菜天ぷらを片手に持ち上げる。これが最高やわ。焚き火で炊いたたらこスパゲティは格別や。焚き火の明かりが彼を照らし、自然の中でのひとときが幸せで満ち溢れる。こんな風景と美味しい料理を楽しむって最高の贅沢やな。ユウトが博多弁で語るたらこスパゲティと山菜天ぷらキャンプご飯の物語。それは自然と調和する贅沢なひとときと、焚き火で炊いたたらこスパゲティと山菜天ぷらの美味しさが交錯する特別なひとときだ。明日は何を作ろうかな。もっと自然の食材を生かした料理に挑戦しようかな。ユウトが未来のソロキャンプでの新たな冒険を夢見る。そしてユウトの物語は焚き火の明かりの下で続いていく。彼が自然と料理を通じて紡ぐ物語は心に温かなひとときをもたらし、新たな感動と喜びに満ちているのだった。